奥様方、おやつどこに隠してますか？私は冷蔵庫の中の元ぬか床ケースに入れています。家族みんな見向きもしませんよ。中身はリンツです。小声。私冷凍ブロッコリーの空袋にハーゲンダッツ隠してます。うちの子たちの仇はブロリーなので絶対見つかりませんよ。仲良くなれそうですね。どこに隠しても見つけ出す天才的な嗅覚の持ち主の末っ子がいます。隠し場所を転々と変えすぎて忘れてしまい、先日期限半年切れの生チョコクロワッサン出てきました。米びつは最強です。超高いチョコレートはジップロックに入れて米をかき分けいいんです。うちは鍋ですね。大きい鍋にポテチやらプリングルスやら大物が入りますよ。蓋閉めてその上にさらに小鍋を置いて、へへへ、子供より旦那の方が危ないです。乾物棚のわかめやら春雨やらあるそのまた奥に隠しておいても、なぜか見つけてニコってして、これ食べていいって犬かよって思いますね。へそくりも冷蔵庫でキンキンに。